はい、今日は、普段タイヤ交換に使用しているタイヤチェンジャーのエア漏れを直していきたいと思うんですけども、タイヤチェンジャーのどこから漏れてたかっていうとですね、プラスチックの部分ですね、ここに亀裂が入って、ここですね、この上の部分と、この横、ここに亀裂が入って、圧がかかった時に、エアが漏れてましたので、リペアパーツを頼んで取り寄せたんですけども、今回はプラスチックリペアキットを使って補修できるかやってみたいと思います。それでは、タイヤチェンジャーのエア漏れも直しましたので、一回タイヤ外して様子見たいと思います。
今、タイヤを1本、取り外して付けてみましたが、修理した部分ですね。ここ今圧力かけてる状態なんですけれども、エアは漏れてない状態で大丈夫そうです。今回はこれで終わります。